竹野人朝礼です。仕事の実践力や軸スキルアップのための人朝礼です。今日は2015年の、8月8日の土曜日ですね。昨日も言うたんですけど、大阪成城学園が、今日、初戦ですね。初戦するんですけど、全く今日、あんまり、全くじゃないな。あんまりその野球自体に興味ないんですけど、まあ、阪神の順位ぐらい知ってるレベルなんですけど、まあ、今日ちょっと暇やったら、ワンセグで見ようかなと思ってるんですけどね。やっぱりなんか地元なんでね、なんか全然関係ないんですけど、やっぱ地元でなるっていう、なるとなんか日本代表とかで応援するような感じですよね。なんか、そのスポーツ自体はあんまその興味なくても、やっぱ応援したいっていう気持ちはね、あるんで、応援したいと思います。開成頑張れ。そしたら、以上です。竹野人朝礼ですが、リストールの、機能は、ブログを一つ作る動画をの準備をね、マーケティング戦略と実践とファン戦略の実践をできましたね。あとはできなかったんで、まあ、今日は土曜日なんで忙しいかもしれないですけど、リストールの改善とポップを作るマーケティング戦略の実践と改善、ファン戦略の実践と改善をしたいと思います。以上、竹野人朝礼でした。